キークロンの 75% キーボードの代表格、キークロン K2 と K3、この2つがプロシリーズとして発売されています。本日はこの2つのキーボードを比較してガチンコ勝負をしてみようと思います。ということで皆さんこんにちは。キーボードは文房具山カフェです。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。今回僕が買ったのは K2 Pro はですね、アルミニウムフレーム採用のスイッチにキークロン K Pro の赤軸採用しているやつですね。そして K3 Pro の方はですね、ホワイトバックライトなのでホットスワップが非対応なんですよね。 RGB いらないやと思って買ったんですけど、いや買って気づきました。そうK3 Pro はですね、ホワイトバックライトの場合はホットスワップ非対応、スイッチ交換ができないモデルなんですよね。いやこれね、失敗しました。ということで行ってみましょう。まずはそれぞれ共通するスペック紹介からいってみましょう。キークロン K2 Pro、K3 Pro、75% コンパクトレイアウトキーボード、Mac、Windows 対応、有線無線対応、ホットスワップ対応オプションあり、RGB バックライト、ホワイトバックライト対応、QMK VIA 対応によるキーマップ変更に対応。この K Pro シリーズはですね、キークロンのスタンダードモデル K シリーズから打鍵感とか、それからね、打鍵音、使い勝手をアップさせたシリーズになります。で、大きく違うのは QMK VIA に対応したということで、キーマップを自由に変更できるということがあるんですよね。で、高級シリーズの Q シリーズと同じソフトウェア的な対応をされているんですけども、買いやすい価格設定になっているという感じです。で、この2つのモデルですね、同じレイアウト、そしてほぼ同じような機能なんですけども、根本的に違うのは通常プロファイルかロープロファイルかということです。これ見たらわかるんですけど、これね、厚みが全然違うんですよね。そう、キーボード本体の高さが違ってくるんです。で、これなんで違ってくるかっていうと、スイッチが違うからなんですよ。ここにちょっとスイッチセットがあるので比較してみますけど、これね、同じ赤軸なんですけど、これ見たらわかりますけど、これスイッチの高さが全然違います。わかります？左側が、通常プロファイル、右側がロープロファイルモデルですね。ストロークの長さも全然違ってくるんですよね。はい。で、この辺が打鍵感、打鍵音に大きく違いがあるという感じでございます。そしてまずですね、この見た目的にも変わってくるわけですけども、はい。K2 Pro の方はですね、これ周囲にフレームがあるんですね。で、僕が買ったのはアルミニウムフレーム付きなので、こういうふうにここの部分がアルミのフレームがあるわけですね。アルミフレームがない場合も、ここの周囲には、外周があると思っていただいて構いません。で、一方、K3 Pro の方はどうなっているかというと、外周部分にですね、フレームがないんですよ。はい。K3 Pro はですね、ロープロファイル構造なので、このように横から見るとスイッチがですね、見えるんですね。こういう構造なので、バックライト、RGB バックライトを選んだ場合は、ここから綺麗にね、発光する様子が見えるわけですね。で、ホワイト LED の場合は、ちょっと今こう照明明るくしてるんで分かりにくいですけど、後でご紹介しますけど、若干分かりにくいかなっていう気はしています。すいません。そして、スイッチとかね、ポート類の位置も違っています。
K2 Pro の場合はですね、ポート類が左横にあります USB Type-C のポート、そして Windows Mac 切り替え、そして有線無線の切り替えスイッチという感じであります。K3 Pro の方は、後ろ面になるのかなにありますね。右端からですね、Mac、Windows 切り替え、有線無線切り替え、そして真ん中に USB Type-C のポートがあると、そういう感じですね。で、これなんでこんなことを言ってるかっていうと、ケーブル運用、有線接続で使う場合に、ちょっとこの辺をね、気にした方がいいのかなというふうに思っています。で、K2 Pro の場合はですね、ポート類がこの左側にあるんですよ。左側にあるので、有線接続する場合に、こういった USB の別売りのものを買った場合ですけど、何も考えないとですね、こんな風にめちゃくちゃかっこ悪くつくわけですよ。でですね、過去の動画で僕もこれにはいろいろ苦労していて、こういった L 字のアダプターですね、こういったものを、別途用意することで、こんな感じでね、かっこよくケーブル配線ができるという風な感じなんですね。なので、付属でついてくるケーブルを使う場合は問題ないんですけども、自分でね、こういった別途キーボードのケーブル用意するよっていう場合は、ここの接続部分の L 字を気にする必要があるということです。で、一方 K3 の場合ですけども、真後ろについているので、このまま挿してもらえれば、はい、こんな風な感じでかっこよくそのままねつくという感じでございます。で、僕はですね、K シリーズ用にいくつか L 字アダプターを検討したこともあって、動画にしているので、よろしかったらチェックしてみてください。そして、両機種ともですね、底面に角度調整用の足があります。はい、K2 Pro の場合はこのように2段階ですね。結構しっかりしたものがついています。打ってる時の感覚としても結構違うような感じになってくると思います。そして、K3 Pro の方はこんな感じですね。はい、同じように2段階のものがついてくるわけですね。これ余談ですけど、初代はこの足すらなかったんですよ。ゴム足がついてきたんですよね。そして、違いといえばですね、もう打鍵音が全然違うんですよ。これは選択するスイッチの違いにもよりますが、根本的に音が違うと思いますね。まずはね、音を聞いてみましょう。
で、K2 Pro の方がどちらかというとね、コトコト感がするのが大きく違うかな。本当にこれはスイッチはもちろんですね、本体の大きさから来る共鳴音とか、それから反響音が違うということだと思います。それからキーキャップの違いというのももちろんね、影響がありますね。で、キーキャップはですね、どちらもダブルショットを採用していて、このようにですね、二重構造になっているわけですが、見たらわかりますけど、このキーキャップ自体のこの深さっていうのが違います。で、この深さの違いによって音の反響の仕方が全然違ってくると、そういうことなんですね。そして、重さですね。重さが全然違います。もう全然違います。お気に入りのキーボードを持ち運びたいっていう人もいると思います。僕は持ち歩きます。はい、持ち歩いてるんですけども、この場合はね、重さがネックになりますよね。ちょっと測ってみましょうか。キークロン K2 Pro の場合、僕のこの測り、ちょっとね、あんまり正確じゃないんですけども、僕ので測ってみると、キークロン K2 Pro が 1.078、1078g ということですね。一方ですね、よいしょ。K3 Pro はどうでしょうか。もう全然違うと思うんですよね。513。だから約倍だよね。倍の違いがあるということで、この辺はね、全然違うよねという気はします。で、キークロンからはですね、K2 用とか K3 用の、持ち運びケースも発売されています。で、こちらを買ってね、持ち運んでもいいんですよね。で、僕は K3、初代 K3 買った時に、こういったね、ケースを買っていて、これだと、こんな風にして、75% コンパクトだとこんな風に入るんですよね。で、こうやって持っていくということができるわけです。で、これで測ると、ケースに入れても 662g ということなので、全然ね、軽いですよね。これなら、ペットボトル1本強だから持ってってもいいかなという気にはさせますね。そして、カスタマイズ性というところでもちょっとチェックしてみましょうか。カスタマイズ性っていうところでいくと K2 Pro の方が選択肢は多いかもしれないですね。スイッチとかそれからキーキャップっていうところでいくと、通常プロファイルの方がロープロファイルよりも選択肢は多いんじゃないかなっていう気はしてます。で、スイッチなんかもね、こんな風に、これはキークロンで売ってるやつかな。これは確かですね、ゲートロン G Pro イエローだね。です。リニアのスイッチと重めのやつとか、これはニューフィーのスイッチですけど、デイジーですね、ロープロファイル用のスイッチだったりとか、それからベイビーラクーン、これゲートロンですね。ゲートロンなのかガテロンなのか。そしてこれもローズグレイシアっていう感じで、こんなね、スイッチを買ってくれば、カスタマイズでね、スイッチ交換だとか、スキーキャップ交換だみたいなことが、できてくるのかなっていう気はしますね。そしてですね、リストレスト問題ですね。リストレスト問題ありますね。ですね、K2 Pro は、高さがありますので、正直ね、リストレストは欲しいところだと思います。僕は必ず使ってますね。はい。で、K3 Pro はどうなのと、ロープロファイルだからそんなに気にしなくてもいいんじゃないって思うんですけど、僕は実は、ロープロファイルの時もリストレストは使ってます。で、これはケンジントンから出ているやつで、ちょっとね、これは柔らかい素材のものかななんですけど、これを僕はロープロファイルの時は使うような感じですね。はい。手首の疲れ軽減のためには使った方がいいと思います。で、正直ですね、正直 K3 の初代モデルが出た時には、いや、正直ね、ひどいキーボードを出してきたなと思いました。今だから言いますけど、思いました。そこから進化を遂げて、かなりね、使いやすく、また合成感もあるロープロファイルキーボードになったなと、この K3 Pro は思いますね。K2 Pro に関しては、大人気のね、K2 のプロシリーズですから、これはね、間違いないと思います。
どっちがいいのっていう話なんですけどですね、ノート PC の打鍵感が好きな人は、K3 Pro がいいかなと思います。そうじゃなくてもいいんだけど、どっちかというとノート PC 叩いてるのが好きだよっていう人は K3 Pro がいいかなと思ってますね。ロープロファイルなんで、その辺の、なんていうのかな、打ってる感覚の違和感っていうのは少ないのかなっていう気はします。で、打鍵してるのが好きだとか、カスタマイズもどんどんするぜみたいな、もうキーボードをガンガン使ってんだみたいなのが好きな人は、K2 Pro がいいんじゃないですかね。で、僕の場合はなんですけど、気分によってね、キーボードを使い分けるので、通常プロファイルもロープロファイルも、好きに使っているという身も蓋もない答えになります。なので、迷ったあなた、どっちを選んでいいか迷ったよというときは、どっちも買ってね、気分によって使い分けるっていうのはどうですかね。そう、キーボードは文房具なんですから。ということで、お値段チェックいってみましょう。K2 Pro からいってみましょう。キーキャップもスイッチもついているホットスワップモデルですね。で、ホワイトバックライトモデルが99ドル。RGB バックライトモデルが109ドル。アルミニウムフレーム採用の RGB バックライトモデルが119ドルということですね。そしてスイッチもキーキャップも付属していないベアボーンモデルが89ドルということになります。そして K3 Pro ですけども、これはですね、まやかしっていうか、引っかかりやすいんですけど、ホットスワップ非対応のホワイトバックライトモデルが94ドル、RGB バックライトでホットスワップ非対応モデルが104ドル、そしてホットスワップ対応モデル、ここですよね、が114ドルという感じで、似たような価格設定なんですけど、やっぱりね、この K3 Pro はモデルによってホットスワップの非対応っていうのが出てきちゃうので、僕のようにね、勘違いして間違って買わないようにしてください。ということで、山カフェチェックもしておきましょう。どちらのキーボードももう間違いないですね。間違いないと思います。買って後悔することはなかなかないんじゃないでしょうか。打鍵音、打鍵感ともに、なかなか良いと思います。そして見た目もね、こういったなんだろうな、ちょっとクールっていうか、なんて言ってんだろうね。こういう感じになっているので、なかなかかっこいいと思います。ただですね、これ K8 Pro の時も言ったんですけど、昔のって言ったらいいのかな、K シリーズのアイデンティティとも言えるキー配色、グレーツートンがこの PBT の OSA プロファイルで出たら最高なのになってちょっと本当に思ってますが、出ないでしょうね。はい。ただですよ、何回も言いますけど、キークロンは最近本当驚きが少ない。Q11 はね、そのスプリット、分割式って意味での驚きはありましたけど、打鍵音、打鍵感に関して言うと、正直、めちゃくちゃいいわけではないと思ってます。はい、ということで質問なんかありましたらコメント欄まで、チャンネル登録まだの人はチャンネル登録をして次の動画をお待ちください。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。